本当に結果が計り知れない願いを叶えたいのか。この話を聞けばきっとそうはしなくなるから。昔ある若者が偶然に砂浜で魔法のランプを見つけた。彼は自分ではこれがアラジンの神話に出てくるランプだと思い込んだ。そして精霊が3つの願いを叶えてあげると言った時、彼は完全に信じた。最初の願いは巨大な船が欲しいと言い、精霊はそれを叶えた。2番目の願いは海の王になりたいと言い、精霊はそれも叶えた。3番目の願いは無限の富を手に入れたいと言い、精霊はそれも叶えた。すると無限の金貨が天から降り注いだ。だが巨大な船はその重さに耐えきれず、最終的に深海に沈んでしまった。若者よ、戻せ。15世紀のセーリングエラーに戻り、ゲームの中で次の深海の秘密と宝を探そう。